皆様こんにちは、まるまる一味でございます。今日はまるまる一味の怖いお話を一つお届けしたいと思います。鳥の群がる地蔵峠。昔からいじめっ子はいたもので、いやいや、でも今よりももっとわかりやすいいたずらと言った方がよろしいでしょうか。面白がって他人を陥れようとする、そういう人には天罰が下るそうです。ほら、ここにも。おい、つれ、おめえ最近、王将様に気に入られて、調子乗ってんな。そういうことないよ。この三人組は、あるお寺の小僧さん。真面目だが、器用な鶴を、力強くガキ大将のようなタカと、タカの腰巾着であるトンビは、何かと鶴に言いがかりをつけてからかっていた。罰としてご苦労さんにある地蔵峠のお地蔵さんの前掛け取ってこい。そういうことできないよ。お前取ってこなかったらもう仲間じゃねからないかい。今夜、牛蜜時に行くんだぞ。嘘やってる、ちゃんとわかるからな。ご苦労さんは昔、姥捨山であった場所、昼間でも薄暗く誰も近づこうとはしない場所であった。こんな他愛のない話、いつもなら可愛いいたずらで終わったはずなのに。タカとトンビは夜中に寺を抜け出して地蔵峠へ向かった。あたりは静まり返り、物音一つ聞こえやしない。やっぱ気持ち悪い場所だな。お前何持ってきたんだ、それ手に持ってんの。これか。うん。あ、地蔵さんが見えたぜ。ちょうどいい。これをな、こうしてやるよ。なんだよ。タコは持ってきたトンカチで急にお地蔵さんの頭を叩き始めた。お地蔵さんの頭が地面に落ちた。おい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 、何やってんだよ。お前悪いことするのは分かってたけど、そこまでするか。タカは地面に落ちたお地蔵さんの頭から前掛けを拾い、それを自分の首につけ、そしてお地蔵さんの体に自分の頭を据えたのだ。
ろそろあいつが来るぜ。お前は俺の後ろに隠れてろ。わかったよ。そうこうしていると鶴が現れた。前掛けに手を伸ばした。寄りかかっていた。それは首のない自分の体だった。なんだよ、どういうことだよ、なんだよ、怖いよ。おいおい、なんの声だ、おいおい、なんだこの声は、ちょっと、ちょっと、トンビ、おいおいおい、カラスだ、カラスが、カラスが俺の身を食ってる。トンビ、おっかなって、ちょっと、また山に静けさが戻った。次の日のことだった。仲間たちに囲まれている鶴の姿があった。すっげえな、お前、これがお地蔵さんの前掛けか。お前勇気あんな。どうしたこと、あったあったよ。それからというもの、勇気ある鶴をバカにする者はいなくなった。あ、そうそう、あとの二人がどうなったかって。話さず寺の隅で固まって地蔵のようになっていたと寺の仲間が言っていた。そしてタカは、薄気味悪く誰も近づかないご苦労さんの地蔵峠で、今日もお地蔵さんとなって過ごすことでしょう。その後誰もタカの姿を見た者はいなくなった。Oh!
たずらはこりごりでしょ。鳥の群がる地蔵峠というお話でした。ありがとうございました。ね、見てみよう。